栄魂靖国の斜塔に臨み構えと、我が陸軍が鹵獲したアメリカ、イギリス軍の優秀飛行機、翼を連ねて忠霊を慰めました。空の要塞とアメリカが誇ったボーイング B-17 超重爆を中根漢字として眺めたまいしか。飛行機は羽田に着陸。ダグラス爆撃機。一上に巨大な姿を並べる敵機を眺めては、今更のごとく大いなる戦果に感嘆するとともに、ますます敵軍撃滅の戦いの重大さが忍ばれるのであります。